こんにちは。高輪学園旅行鉄道研究部部長の浅沼です。旅行鉄道研究部では主に鉄道模型を扱う模型班とパソコンを扱う HP 班の2つに分かれて活動しています。模型班では文化祭で展示するレイアウトのほか、例年8月に東京ビッグサイトで開催される全国高等学校鉄道模型コンテストに出展する作品を制作しており、近年はベストクリエイティブ賞やベストクオリティ賞などを受賞しております。 HP 班では部活のホームページの管理、鉄道運転シミュレーターの制作、全国の鉄道路線の研究発表などを行っているほか、最近ではバスについての研究発表も始めました。また春、夏、冬の長期休暇には主に鉄道を利用した旅行に行っています。夏と冬は日帰りで、春は4日から5日をかけて北海道、四国、九州などの遠方に行っています。部員数は現在90人近くにまで達しており、高輪の中でも部員数の多い部活となっています。